進行してご守護をもらうのではないのであります。進行する前に先にいただいておるのであります。進行してご利益を求めることは、よく考えたら実は愚かなことだと私は思うのであります。皆さん一人一人が神様になったつもりで、毎日お参りに来る者にはご利益をやる、拝みに来ない奴にはご利益をやらないというのは、よく考えたらおかしな話ではないでしょうか。私は、ご存知のように、よろず相談所、巫女の家の院長をしたこともあります。これは半分冗談話ですが、12月のお歳暮の時期に家に帰って、そろそろお歳暮の時期だな、あの医者何持ってきた。父ちゃん、あのお医者さんが持ってきたもの、に、30万するすごいお歳暮よ。よし、来年彼は部長にしてやる。あの医者、何持ってきた。ハイライト10箱。ケチやな、彼は、当分、平野医院や。そんなことをしたら、病院は潰れるのであります。会社でもそうであります。ペコペコ社長のところへ拝みに来る者は出世して課長、部長になる。真面目に働いている者はいつまで経っても窓際の平社員。そんな会社は潰れるのであります。私たちは天理教を潰してはならないのであります。拝んだ者だけがご守護をいただく、拝まない者はご守護をいただけないなどという宗教は、私は絶対に世界宗教にはなり得ないと思うのであります。皆さん、びっくりなさるかもしれませんが、天理教を信仰してご守護をもらうという発想に、私はいささか疑問を持つのであります。天理教は天保9年から始まったのであります。天保8年には天理教はなかったのであります。ということは、信仰しようにも、ないものは信仰できないのであります。信仰してご守護をもらうのなら、天保8年はご守護がなかったということになります。信仰しようにも、ないものを信仰できないじゃないですか。信仰してご守護をもらうのなら、親神様のご守護は天保9年から始まったということになるのです。そんなバカなことはないのであります。皆さん、経典第3章元のりでご存知のように、9億99999年前から魚から虫、鳥、畜類を経て猿から人へと、満々として親神様のご守護のおかげで今、ここに私がおり、皆様がおられるのであります。いや、天理教のものだけではありません。キリスト教の牧師さんが生きていらっしゃるのも、お寺のお坊さんが生きていらっしゃるのも、皆親神様のご守護で生きていらっしゃるのであります。天理教を信仰した者だけが生きているのでは断じてないのであります。だから親神様のご守護というものは、信仰する前にすでにいただいておるのであります。私たち信仰の過程で病気が治るご利益に目を奪われすぎてはならないのであります。私は医者でありますが、近代医学で難病はどんどん治っていきます。ご存知だと思います。50年前に恐れられた結核は、もう問題ないじゃないですか。21世紀には癌なんかも問題でなくなります。凄まじい医学の進歩であります。だが、これだけ進歩した医学でも、どうしてもできないことがあります。それは、生命を作ることはできないということであります。近代医学がいかに病気を治すことができても、近代医学で生命は作れないのであります。イオタ。イオタ。天理教のものだけではありません。キリスト教の信仰者が赤ちゃんを産むのも、月日親神様のご守護で産んでいるのであります。仏教の信者さんが赤ちゃんを産むのも、月日親神様のご守護で産んでいるのであります。それはご守護先取りの親神様の偉大なるご守護であります。もちろん私は、信仰によって奇跡的に病気が治るというご守護を否定するものではありません。茶化すものでもありません。現に第一線の教会長として、布教師として、信者さんが病気になった時に、断食もします。お願い勤めもします。いろいろなこともします。そして治ってほしいと思い、また私の医学的知識ではダメだとと思っていたのが、びっくりするようなご守護によって喜びをお与えいただく。それは私自身も数限りなく経験しております。しかし、私があえてこのように申し上げますのは、そのような自分に都合の良い奇跡のみが真の宗教の最終目的では断じてないということです。先ほどのお指図で、心得のため何か証拠になる事情がなくばなろまい。やはり何かなかったら耳を傾けないだろうとお教えいただくように、月日親神様のご守護、貸し物、借り物乗りを体験させるための手引きとしての現象であり、未熟なものに耳を傾けさせるための証拠である、すなわち信仰ではなくて、
真の信仰に入る入り口への手引きであるということを忘れてはならないと思うのであります。私がここで強調いたしたいのは、自分の損得感情でご利益があった、ご守護があったということよりも、生命が生命を生むことこそ人間として最高のご守護であることに目覚めねばならないと思うのであります。だから私たちの教祖は、安産の神様がおられるというところからこの道が広がった、それを帯や許しを道明けとしてとお教えくださっておるのであります。癌直しを道明けとしてではないのであります。商売繁盛を道明けとしてではないのであります。イオタ。イオタ。そういたしますと、それでは何のために信仰するのか信仰しなくても、親神様のご守護は先にもらっています。イオタ。イオタ。それでは我々は何のために信仰するのでしょうか。皆さんは何のために大祭に参拝に来られたのでしょうか。ご守護先取りです。イオタ。イオタ。すでにご守護は先にもらっておるのであります。生きておるのであります。それに対してお礼を申し上げる。それが天理教の信仰の基本であろうと思います。イオタ。イオタ。さらに一言付け加えます。信仰をしなくても絶対に罰は当たらない。天理教を信仰しなければ罰が当たるとは思いません。天理教を信仰しなくても幸せな人は吐いて捨てるほどいるわけであります。親神様は約9億年もかけて作ったのにお前は礼を言わんじゃないか。そんなことをおっしゃるわけがないのであります。お礼を言わなくても罰は当たらないと思います。考えてごらんなさい。皆さん、赤ちゃんをお育てになったと思います。思い出しましょう。馬ならいいんです。生まれた日から勝手に立って、歩いて、勝手に食べて、排泄もするのです。人間の赤ちゃんは油断したら、クソまみれになります。夜泣きはするし、飲ませたら吐くし、大変であります。これは、赤ちゃんを育てた皆さん方がよくご存知であります。その大変な時に、これだけやっているんだから、後で礼言わないと、張り倒すぞと思いましたか？中にはそういう変わったお母さんも一人か二人いるかもしれないが、ほとんどのお母さんは思わなかったと思います。私の言っているのは理論じゃないんです。後で親孝行しろよなんて思わないじゃないですか？そうでしょう。親孝行を期待して子供を育てるお母さんはいないと思う。なぜなんでしょうか？先に自分がおしめを変えてもらい、育ててもらったじゃないですか？先に自分が怪し。てもらい、先に自分が食べさせてもらったじゃないですか？ご守護を先にいただいたじゃないですか？だから、当然のこととしてお母さんは、おしめを変え、あやし、お乳を飲ませて子供を育てているのであります。人間の親だって、お礼を言えとは断じて言わない。ましてや、ない人間ない世界をお作りくださいました親神様が、お前、礼を言わないからと言って怒られるわけがないじゃないですか？イオタ。イオタ。一体信仰の喜びとは何でしょうか？自分に都合のいいご利益を得るということでは断じてないと思うのであります。よくありますね。これだけ尽くしたのにこんな結果では納得がいかない。言われた通りやった。布教書も作った。収容課も行った。それなのに出直してしまった字やないかという。こんなものは信仰とは違うと私は思う。これだけ尽くしたのに納得がいかないという信仰は自分のことしか考えていない姿勢であろうと私は思います。信仰の喜びとは、明日病気が治ることよりも、今、ここに生きている事実、ご守護先取りに目覚めることであると私は訴えたいのであります。今までの自分の損得の常識で、親神様のご守護があったとかなかったとか納得できるとかできないとか、そういうことは恥ずかしい信仰姿勢であると言わなければならないと思います。生きている、病気になったこせそれ自体が喜びなのです。元書まりの話と、神楽勤めが語りかけてくるのは、ご守護先取りの喜びなのであります。お勤めを病気を治す単なる道具としてはならないのであります。おつと、目をしていること自体が助かりなのであります。もちろん人間の情として、治ってもらいたいというお願い勤めをすることに私は反対をするものではありません。私もやります。しかし、それは人間の情としての行為なのであって、根本は、お勤めをしたから治る、しなかったから治らない、というようなご利益の道具であっては断じてならない。お願い勤めは人間を愛する情けなのであって、教祖が完成を急がれたお勤めを、病気を治すための道具と考えてはならないというのが私の切なる思いなのであります。イオタ。イオタ。布
教師は、私は放慢になってはいけないと思います。私が心定めをしたから助かったのだ、心定め途中でやめたからあの人出直したのだという人があります。気持ちはわかりますが、こんな人を侮辱したことはないのであります。不教師が心定めをするかしないかで、未成者が生きたり死んだりしてたまりますか。各家にこの世の中はみんなとの関連の中で生きております。先ほど言いましたシンナーを吸っているものでも、子供に治ってほしかったらまず親が変わろうと私たちはいつも言います。そのことと、不教師が何か心定めをしたから治った、しなかったから治らなかったということとは決して同じ論理ではないのであります。そんなことを強調しすぎると、言うた通りにやったのにあかんじゃないかという不足心を生むのであります。そうすると、何ほど堪能していても一度不足を言えばそれだけりは消えてしまうというお言葉になって現れてくるのであります。それではなぜ不教師はお助けに際して心定めをするのでありましょうか。見るも因縁、聞くも因縁という素晴らしいお言葉があります。見るも自分の因縁なら聞くも自分の因縁なんです。だから不教師が心定めをするというのは、相手に治ってもらうということの前に、見たのも自分の因縁であり、聞いたのも自分の因縁だから、その未成事情を通して自分が成人するために心底面をするのであります。もう一つは、未成者、事情者に対するやむを得ない愛情であり、まこと真実であります。理屈を抜きにして、ある未成者に対して頼むから治ってほしいと断食をする、そこに私は人間の尊さ、生きるに値する存在があると思うのであります。ご利益の前にあるのは不教師の誠真実であります。病む者よりも見る者の方が因縁が深いという言葉があります。病んでいる人よりも不教に行った不教師の方が因縁が深いのです。自分だけが助かるために神に祈るのではないのです。たとえ身は倒れても人様に助かっていただきたいという誠の心を抱いて行く者が一人でも多くなければ陽気暮らしの社会はやってこないというのが先生の熱情でありました。信者の増減、数の問題ではない。今要求されているのは、自分のご利益を求める信心ではなくて、誠真実の心を持って教祖の教えに生命をかける不教師であります。